はい、かつめし TV です。いつもですね、まあごく少数の方なんですけど、動画見てくださってありがとうございます。今回はちょっとお知らせというかお願いがあるので、ちょっとお伝えしたいと思います。ですね、まあこちらに書いてあるんですけど、視聴者へのお願い、超という漢字がちょっと書けなくて、まあちょっとね、怪しいけど、まあ気にせず、まず一つ目なんですけど、ダイバーしてるシーンのある動画のタイムコードと、タイムコードとその動画自体、特徴何でもいいんで、何のサムネとか、まああと、まあ暇な人は URL でもいいんですけど、その辺を教えてほしいというお願いがあります。で、タイムコードっていうのはなんか何秒何分みたいな。まあ、リンクにできないというか、まあ、まあ、直リンクの方が楽なんですけど、よくわかんない方は、時間だけ書いてくれれば多分、まあ大丈夫なんで、それでこっちがわかるんで、まあ、タイムコードと、をコメントで、その動画のコメントがもう一番その動画の特徴を書いてもらわなくても僕わかるんで、ありがたいんですけど、まあ、コメント欄に、まあ、その動画のコメント欄がいいかな。に書いていただければ。で、YouTube ショートのコメントには書かないでほしいんですけど、わかりにくいんで、その動画ある、ダイバーしてるシーンがある動画のコメント欄に書いてほしいかな、一番は。それだったら特徴も書いてもらわなくても大丈夫なんでね。で、なんでかっていうと、最近 YouTube ショートすごい出してると思うんですけど、あれってなんかね、競争率が低いというか、あんまよろしくないポケモンの動画いっぱい出てるせいか知らないけど、僕でも4桁再生1日でできたりとかしてるんで、今力入れてるんですけど、あれのダイバーシーンの動画を撮りたいんですけど、なかなかその自分が投稿した動画って長すぎて、特に配信なんだけど、配信の中1シーンを YouTube ショートにちょっと加工して、まあテロップとかベースをちょっと入れ直して編集し直してるんですけど、あれ、まあ結構ね、時間かかってる動画もあるはあるんですけど、まあ、あらへんして、別にあらへん作ってからベース貼り直して、つけたりとかもしてるんで、たまに。まあ、ちょっと時間かかってもあるんだけど、まあ、その辺の話はまた今度するんだけど、それで使いたいんですけど、自分で探すのがすごい、探すリサーチの方が時間かかってるんですよね。で、今 YouTube お気づきかもしれないんですけど、まあ、外からの来訪者とかに、見やすいように、下に、再生リストまとめたりとか、もう全部いっぱいリストにしてたの、なんか全部消して一つにしたんですけど、あれは自分でも結構使ってて、その、ショート作るためのリサーチに、こう、いつの動画を出すかとか、あの頃のやつとか、探すんですけど、意外にね、記憶を頼りに探してもあんまりないんですよ、実は。見つかんないです。時間が長すぎて。一本4時間とかあるから。だから、発見した人とか、場所を覚えてる人、まあ、TC、タイムコード、まあ、映像制作で使うんですけど、お気づきの方とか、あと単純に暇だから探すかっていう人もね、僕がダイバーしてるシーンで、ダイバーしてなくても、ダイバーのレベルに面白いと思った対戦とか、面白い負け方シーンっていうのは意外に競争率が低くて、結構力入れてる分野なんですけど、負けるシーンってあんまり出したがらないんですけど、で意外に僕は結構出そうと思ってて、力入れてるとこなんですけど、負け方って結構面白いんですよね、でも。うん。でその VGC でもトリプルでも何でもいいんですけど、面白い負け方、まあ、勝ち方でも面白かったらいいんですけど、まあそういうシーンとかもあったらね、暇な方は探して、どんどんタイムコード書いていただければ。それで、もう今 iPhone1 台で作ってるんで、もうショートはかなり。で、TikTok もちょっとベース、文字裏のバックグラウンドの色ね、あれの色ちょっと派手にしたりとかしたけどね、TikTok も一本出してみたんですけど、あのサイトはやっぱね、異質な感じがするよね。オタクは近寄れない場所だと思うから、まあむずいと思いつつ、出してみたんですけど、まあ、YouTube ショート力かなり入れてるんで、まあそれのちょっとお手伝いしてくださる方いたら、タイムコード書いてくれるだけでいいんで、うん。今までね、YouTube ショート出したやつはやめてほしいなっていう、それだけ、うん。ですね。まあ、よかったらお願いします。はい、では、かつめし TV でした。レート配信の方なんですけど、もう少ししたらまた復活します。で今ちょっとシーズン終わって、どうしようかなと思ったんですけど、つぼらきでまた衝撃的な
追加要素を発見してしまったので、それを使った対戦をしたいかなと。スターも、ね、スターはちょっともう、今更だからなっていう感じ。うん。まあ、また伝説戦だったら、ザシア周りのスタン使うかもしれないけど、グラカイも使いたいしなっていう。その辺はまあでもあれやけど、とりあえず今シーズンは、シーズン、前のシーズンのルールで、まあやる、レートやる。で、次のシーズンがどうのっていうのは、なんかまあ、あれってある程度数字が持ってないとフレ戦の相手が見つからないから俺はやらないんですけど、別にあれが無駄なわけないという個人的な意見。うん、あれかなり再生上がってきてますからね。ベストさんとか、指揮教さんとか。いや、そこそこ需要もある企画なんだけど、あれって対戦相手がいないと成立しない企画だから、ちょっと俺はとりあえずレートをやりますね。はい。ある程度ね、もうちょっとこう視聴者とか増えてきたら、よく YouTube ショートのネタにしてる、ね、奇跡禁止の中間進化縛りとか、あと、新王統一とか、あの辺の制限のそのドラフト大会とか、ドラフトじゃない大会とか、タイプ統一大会とか、あれ系は実は一番俺やりたいと思ってるんですけど、海外の VGC の実況者も結構ドラフトで尺繋いでるから、そういう感じで実はやりたいんですけど、対戦相手が、底辺 YouTuber だと見つかんないから、で、最近だってよ、リスナーがちょっと増えてきたから、まあね、今後やりたいと思ってるんで、はい、まあよろしくお願いします。という、お願いとお知らせでした。じゃあ、ね、さよなら。